能登半島地震の震源となった石川県珠洲市。今日教室に響く子供たちの声。小学校で始業式が行われ、全校児童68人のうち30人が出席しました。みんな、よく頑張った。怖かったよね。不安になったよね。君たちをここに呼ぼう。頑張るぞ。始業式は中学校でも。全校生徒31人のうち15人が出席。津波あったから車で寝てたんですけど、あとはもう家で過ごしました。勉強ができるっていうのが幸せです。津波が襲った能登町では久しぶりに漁港に活気が。俺でかいわ。今朝、今年初めての水揚げとなったのは寒ブリです。その数およそ1000本。まあこのまま続けられればいいかな。大量に取るわ。大きな被害が残る輪島市でも再開の動きが。昨日営業を再開したのは町のパン屋さん。震災後、地域の人たちに無料でパンを配っていましたが、ようやく販売することになったそうです。すごくないですか、こんな一日も早くね。みんな日本中で応援してますから。本当に嬉しい。ありがとうございます。ありがとうございます。頑張ります。再開の動きがある一方で、今日 N スタが密着したのは。よろしくお願いします。自衛隊が行う支援物資の輸送です。あ、今ハッチが閉まりました。これから離陸します。空の状態で向かったのは、これから輪島職人店をしている護衛艦に物資の受け取りに行きます。およそ20分で護衛艦に到着。物資を積み込みます。大きな段ボール箱を68箱。これは全て災害用の毛布。機内いっぱいに毛布を積んで向かったのは、大きな被害が出ている珠洲市です。自衛隊のヘリコプターが自衛隊を拠点としている場所に着きました。災害用の毛布を次々とトラックに運び込んでいます。ただ依然として支援が滞っているのが孤立集落です。今日 JNN のカメラが自衛隊と向かったのが、輪島市の海岸沿いにある西穂地区。土砂崩れで道路が寸断。石川県によると754人の住民が取り残されています。危ないですよ。すると集落から買い出しに向かっているという男性が。多くすると1時間以上かかるやろ。隊員およそ30人が灯油やガソリンを運搬します。崩落地点からおよそ1時間半かかって集落に到着すると、灯油とかを持ってきたんですよ。灯油欲しい。あれでしょ、大変やな。過酷な状況も。2日ぶりにカップラーメン食べたわ。あ、いつですか。7日、1週間経ったからや。それまで日やねえもん。隊員が家々を回って物資を届けます。こちらの住民は食べ物はあると言いますが、
兄弟も町にいるんですけど、輪島がどうなってるか分かんないんで、うん、そういった情報とかもなかなか、うん、なぜ10日経っても孤立が解消されないのでしょうか。ここからはスポーツ心理学者の田中ウルヴ美代子さんにお話を伺います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。この時間帯は孤立集落についてです。東日本大震災の時も孤立集落はあったんですけれども、今回はその時以上になかなか孤立解消が進んでいきません。まずは今確認できるデータからご覧いただきます。孤立集落、輪島、珠洲、能登町、それぞれ14地区、6地区、2地区確認されています。今日時点で人数にしますと2562人、昨日まで3000人強でしたので、少しずつ解消に向かいつつはあります。難しさはどんなところにあるのか、これは震災発生直後から言われているところではありますが、今一度です。大きく3つ言われています。まず陸路について、大量輸送できる幹線道路に被害、これが色濃いです。そして半島のため南側しか基本的に移動することができません。後ほど地図をご覧いただきます。空路に関しても山地がこの辺り山が多いので着陸できる場所が少ないという現状があります。海はどうだろうか。日本海側というのは遠浅、それに加えて断崖絶壁、あとは隆起している部分もありますので、なかなか船を接岸することができません。では地図です。孤立地区に関しては赤い丸で表記してあります。そして全体の道路の中で今通れる道路に関して青で表記してあります。そしてこの沿岸部にずっと一周できる道路があるんですけれども、ここは全く今通ることができません。ですので私たち取材班も行けるとしても、金沢の方からこの、まあ、富山湾がありまして、こちらサイドにはなんとか時間をかけてゆっくり行くことができる。でもこの山を越えるためにはもう徒歩しか基本的にはありません。ですので自衛隊の皆さんも徒歩で孤立集落に入っているような状況です。この通り寸断されていますと、なかなか孤立集落解消に向かうことができないということ。取材をさせていただきました輪島市の鴻巣地区です。320人が孤立状態にあります。山下さん、お話を伺うことができました。帰省中に被災、鴻巣で避難所の運営をなさっています。で現在は電気ガス水道のライフラインは全く通じていません。電波はまあかろうじて海の方に行くと少し通るという話をされていました。水や食料などの物資は確保できている。でもこれ確保できているといってもかなり栄養に偏りが出てきているそうです。タンパク質、例えばプロテインのようなもの、あとはビタミン剤、そういったものがあればなというところかもしれません。衛生面、手や体を拭くシートなど衛生用品が不足しているという話がありました。古部さん、こういった、まあ、孤立している場所というのは、もう自衛隊であったり自治体であったりの皆さんが支援を必要としている方すべてにこう支援を届けようと思っているんだと思うんですけれども、やはり物理的な要因などでどうしてもこう届けることができない背景がある。そうするとこう取り残されたような、置き去りにされたような気持ちになってしまう人もいるかもしれませんし、そういったこう心の部分というのはどういうふうに向き合っていくのがいいというふうに古部さん思われますでしょうか。はい、いろいろな研究で分かっていることは、例えば孤立をしている状態という時に、特にそれが劣悪な環境で、あるいは何か災害とか、もちろんこれまでの研究だったら戦争でとかっていうようなことで本当に孤立をしてしまった時に、もちろん社会支援というものが立ち上がってしっかりこうヘルプをするということはもちろん大事なのですが、本人が何ができるかということの一つとして、自分が孤立をしてしまった、本当にこう例えば本当に誰もいなくなってしまっていて自分が頑張らなきゃいけないというような時に何ができるかというと、自分の頭の中でのもう一人の自分を味方にするというような研究があります。はい、例えばもうダメだっていう独り言を、いやもうダメじゃなくて今日の自分はこんなことをやってそれはすごく良かったことだとかってこう言い換えるという、言葉の言い換え、当たり前に聞こえるかもしれませんが、実はどんな環境でも自分を生き延びらせるために重要なことが独り言の調整だというようなこともあります。簡単にできる、でもとても難しい
ただそのことだけですら心の健康は保てて、希望すら持てるというようなことはありますので、難しいかもしれないですけど、自分がどれだけできたかっていうことをちゃんと確認したり、今日はしっかり、こんな片付けを少しやろうとしたとか、こんな風に手を洗うことはいつもやれている私はすごいとかっていう風に、一生懸命言葉を作るということは大事です。はい、よくね、自分が頑張ってるっていう独り言ではなく、例えば宮子は頑張ってるってちょっと距離を置くといいっていう話もね。はい、こうどうしても日本語には主語が少ない、日本語の言語なんですけれど、宮子は頑張ったって言っただけで誰かに褒められているように感じるというような脳のシステムがあります、うん、なので、私はというよりは自分の名前をなんとかはすごく頑張ってるよね、偉い偉いとかっていうふうに褒めるということも実は本当に脳の中ではとても良い影響が出るということは分かってます、うん、はい、最後に一つ、自衛隊として今力を入れているのがドローンです。というのも住民の皆さんが徒歩で運搬しているような状況をなんとか解消したい、そこでヘリコプターよりドローンの方が土地が狭くてもドローンで輸送するということができます。時間も短縮できます。そして人手も削減できます。どうしても自衛隊が前線に入りますと、二次災害、このリスクが高まるわけですけれども、そういったところも解消できる有効な手立てとしてドローンというものが今後投入されつつあるという状況です。